ね、ここの下、静か落ちるのね。ね、少し降ったばっかだからね、まだね、雫は落ちてます。今日一日中雨なんですよ。ねえ、あなたここの小屋にいてくれないと台風も来るそうですよ。ねえ、心配。私が盾になってあげたけどねえ。